朝6時から営業しているラーメンショップ。スタンダードラーメン注文。麺を汁にしっかりと絡めていただきます。調和の取れた豚骨醤油のスープ、旨味がガツンとくる。麺の喉越しも何とも言えない癖になる美味しさ。チャーシューは柔らかく臭みなど一切なし。これ何枚でも食べられる。この赤いので味変を楽しむ。